星真奈美さん55歳、日本で最高齢のストリッパーです。東大阪市にある厚生小劇場、60年近い歴史を誇るストリップ劇場です。ここが真奈美さんのホームグラウンド。この劇場には全国から真奈美さんのファンが集まってきます。熱心なファンは互いに連絡を取り合い、仲間意識を高めてきました。自らを星組と呼ぶ彼ら、その両手は踊り子さんや従業員さんへの差し入れでいっぱいです。星組の一人、通称スーさん、彼もまた何年もまなみさんを追って全国の劇場に通い続けてきました。スーさんはステージを見るだけでなく、写真を整理し、時にフォトブックを作り、ファン仲間に配っていたのです。